こんにちは、シンガーソングライターの畑中真美です。この動画を見始めたということは、ストロークのやり方に悩んでますね。滑らかでかっこいいストロークを目指してるんだけど、なかなかうまくできないって悩んでる方多いかと思います。私のギター教室の生徒さんたちもね、結構そういう方が多くてですね、理屈では分かってるんだけど、どうも滑らかにいかない、なんか思ったように弾けない、どうもなんか思ったのと違う感じになっちゃうっていう、あなたのための動画です。ストロークにもね、いろんな種類があって、4ビート、8ビート、16ビートとかいろいろあるんですけど、今日はこの16ビートをマスターすることを目標にしたいと思います。一番よく出てくるストロークなんですよね。私が YouTube にアップしてるあみょさんのね、カバー動画も、裸の心、春の日、マリーゴールド、君はロックを聴かない、全部16ビートです。私がいつも動画の中でね、ジャンジャンジャンジャカジャカジャンジャンジャカって、あの口癖みたいに言ってるのありますよね。あれが16ビートなんですよ。実はあみょさんの曲のストロークね、基本的にはマリーゴールドも裸の心も春の日も君はロックも聴かないも全部同じなんです、基本は。っていうか16ビートの曲ってめちゃくちゃ多いんですよ。ですからこのパターンをマスターするだけで弾ける曲がとんでもなく増えちゃうんですよね。さらにこの16ビートができるようになると、8ビートも4ビートもできるようになります。音の数を減らしていくだけなんで、16ビートのストロークを制するものはアコギストロークを制す、ということで、本日は最も使えて応用の効く16ビートのストロークを弾けるようになることを目標にやっていきたいと思います。ストロークの動きっていうのは一定なので、コツさえ掴んでしまえば習得までに早いかと思います。ここはちょっと気合を入れて、はい、頑張って習得していきましょう。はい、では早速やっていきましょう。今日はですね、これを使います。メトロノームです。無料のアプリね、いっぱいありますので、ぜひスマホに1個入れておいてください。今日は私メトロノームに合わせて弾くので、皆さんもそれに合わせて一緒にギター弾いてみてください。ちょっとギターちょっと出してきてね、はい、一緒に弾いてみてください。16ビートの前に4ビートと8ビートをテンポ80で弾いてみますよ。コードは今日は全部 G のコードでいきますね。まず4ビートテンポ80、次8ビートテンポ80、じゃあ次はね、アップピッキングを入れた8ビートっていうのを弾いてみます。ちょっとね、ここから解説入れていきますね。まず4ビートなんですけど、ダウンダウンダウン、これはダウンストロークだけですね。で、8ビートもダウンだけだとダダダダダダダ、こういう風になるんですけど、ちょっとこっち大変ですよね。そんな時はアップストロークを入れてあげる、ダダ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 、これで8ビートになるわけなんですが、4ビートと8ビートの動き、今同じだったの分かりますかね？8ビートは、アップストロークを入れてあげることによって、少ない動きでたくさん音を鳴らすことができますので、上手にアップストローク入れていきましょう。はい。これは16ビートの時もね、アップストローク必ず使えますのでね。アップストロークに慣れることが、16ビートスムーズに弾いていく、近道になるかと思うんですけど、手首使って、ちょっと内輪を仰ぐように、こういう感じで、ダウンもアップもこういう風に、鳴らしていく。これをやってみてください。はい、お待たせしました。では、ここから、16ビート4パターンの練習に入っていこうと思います。16ビート1からその4まであって、1、2、3、4ってだんだんちょっとずつリズムが複雑になっていくので、1からやっていけばだんだんこう弾けるようになっていくんじゃないかなと思うんですけど、さらにリズムはテンポ60と80と100っていうこの3つのテンポで弾いていきます。
で弾いてみてね、いろんなテンポで弾いてみて気づくかもしれないんですけど、あのね、ゆっくりはゆっくりで、テンポ60は60で結構ね、あの合わせるのが難しいなって感じると思います。そんな感じで初心者の方はね、あのいきなりテンポキープとか狙うと大変だと思うので、あのリズムパターンをまず覚えるところからやっていきましょう。そしてある程度弾けるよっていう方は、どのテンポで演奏してもストロークの粒が、揃うように、一定のテンポで弾けるようにね、テンポキープですね。はい、気をつけてやるっていう練習してみてください。あと、もっともっと全然弾けるよっていう方は、ノリを出していく、グルーブを出していくっていうところもね、意識してね、練習していきましょう。はい、ではまず16ビートその1の基本の形からね、弾いていくんですけど、基本の形はこれです。ダウンとアップをずっと均等に、ジャカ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 、これがその1になります。ではテンポ60から弾いていきます。16ビートその1、テンポ60、ジャカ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 、16ビートその1、テンポ80、ジャカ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 、16ビートその1、テンポ100、ジャカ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 、このジャカジャカ弾き、一定の間隔でリズムを刻めるようになると16ビートね、リズムすごい安定してきます。はい、これすごい大事なことなので、この練習すごい大事です。繰り返しやってみてください。で、このジャカジャカがいろんなテンポでできるようになったら、次これいきます。ジャンジャンジャカジャカ、これはあのジャカジャカの部分がジャンジャンになってる部分があるっていうだけなんですけど、ここのコツはジャンジャンの部分もジャカジャカと同じように手首を振り続けるっていうことなんですよね。カラーピッキングっていう奏法なんですけど、例えばジャンジャンジャカジャカ、ジャンジャンジャカジャカ、これどっちがリズムキープできるかっつったら、ジャンジャンの方がリズムキープができるんですよ。ジャンジャンジャカジャカだとリズムがここで止まっちゃうんですよね。ジャンってアップしてあげることで、16ビートを刻み続けるっていうことになるので、で、コツはね、ジャン、うん、ジャン、うん、の時にカラピッキング、弦にピックは当たってないんだけど、アップストロークをするふりをしてもらいたい。ジャン、うん、ジャン、うん、ジャカ、ジャカ、ジャン、うん、ジャン、うん、ジャカ、ジャカ。こっちから見ると、ジャン、うん、ジャン、うん、ジャカ、ジャカ、これがカラピッキングです。できるようになってみてください。じゃあ、このリズムをまたテンポ3段階でね、はい、弾いていきます。一緒に弾いてみてください。16ビートその2、テンポ60。16ビートその2、テンポ80、ジャンジャンジャカジャカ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 、
16ビートその2、テンポ100。できたら次は16ビートその3、じゃんじゃんじゃんじゃか、これをやっていきましょう。ではテンポ60からやっていきます。16ビートその3、テンポ60、16ビートその3、テンポ80。16ビートその3、テンポ100。できたら次、じゃかじゃんじゃんじゃか、このリズムを弾いていきましょう。16ビートその4、テンポ60。16ビートその4、テンポ80。16ビートその4、テンポ100。じゃかじゃんじゃんじゃかができるようになったら、次はですね、その3とその4合わせて、じゃんじゃんじゃんじゃか、じゃかじゃんじゃんじゃか、いつも私が言ってるじゃんじゃんじゃんじゃか、じゃかじゃんじゃんじゃか、これをねやっていきたいと思います。でもここまでできたら結構ね皆さんも弾けているかなって思うので、ちょっと一個ねコツというか、さらにグルーヴが出てくる弾き方をねちょっとねお伝えしたいんですけど、2拍目と4拍目、アクセント強く入れると演奏にすごいグルーヴが生まれると思います。ちょっとやってみますね。こんな感じで2拍目と4拍目強く弾くんだよっていうのをね、ちょっと挑戦してみてください。16ビートその3とその4を合わせたやつ、じゃんじゃんじゃんじゃかじゃかじゃんじゃんじゃか、じゃんじゃんじゃんじゃかじゃかじゃんじゃんじゃか、テンポ80。
じゃんじゃんじゃんじゃかじゃかじゃんじゃんじゃかテンポ100。練習は以上になります。皆様本当にお疲れ様です。最後にじゃんじゃんじゃんじゃかじゃかじゃんじゃんじゃかを使ってね、あいみょんさんの曲3曲ほどちょっとね少しずつ弾いてみたいと思いますよ。本当にじゃんじゃんじゃんじゃかじゃかじゃんじゃんじゃかで全部弾けるのか。では、まず裸の心を春の日どんな未来がこちらを覗いてるかな。はい、これもじゃんじゃんじゃんじゃかじゃかじゃんじゃんじゃか。君はロックを聴かない。君はロックなんか聴かない。はい、じゃんじゃんじゃんじゃかじゃかじゃんじゃんじゃかの繰り返しですね。ということでね、はい、じゃんじゃんじゃんじゃかじゃかじゃんじゃんじゃか弾けるようになるとね、いろんな曲が弾けるようになりますので、ぜひ皆さん、練習頑張ってみてください。いかがでしたでしょうか？最後まで見てくださってありがとうございます。お疲れ様です。メトロノームに合わせるって最初ね結構本当に合わせるだけで難しいんですけど、ギター演奏も歌もそうだと思うんですけど、リズムが安定してるだけでね、すごく上手にね聞こえますので、繰り返し繰り返しね練習していただければと思います。ぜひぜひテンポの方、体に染み込ませてみてください。私も引き続き練習ね頑張っていこうと思いますので、ぜひ一緒にね、はい、練習頑張っていきましょう。ということで、ここまでのお相手は畑中真美でした。また次の動画でお会いしましょう。またねー。